今日、最終日の4日目を迎えた中国軍の軍事演習。中国軍は3日から台湾を包囲する形で実弾演習を続けていて、空母や原子力潜水艦も参加。戦闘機や艦船が連日中間線を越えて台湾側に侵入しています。这一次可以说是我们历次台海危机中演习中力度最大、强度最高、最具有威慑力的一次，同时也是在美国宙斯盾舰的眼皮子底下实现了精确打击。現職のアメリカ下院議長の台湾訪問に反発した中国は、ペロシ氏への制裁を発表。軍の高官協議のキャンセルなどの対抗措置も決め、アメリカとの対立が深まっています。現在こちらの会場では台湾有事などを想定したシミュレーションが2日間にわたって行われています。台湾の状況がより切迫した時、日本はどう対応するのでしょうか。これより日本戦略研究フォーラム主催によります第2回台湾政策シミュレーションを実施をいたします。参加したのは小野寺元防衛大臣ら元政府高官や自衛隊の元幹部、それぞれ疑似政府の一員として総理大臣や官房長官、統合幕僚長らの役割を担います。シミュレーションは2027年8月中国が台湾の北側に演習区域を設定して実弾射撃を開始し、米中の緊張が高まる事態を想定。さらに尖閣諸島周辺に武装したとみられるおよそ200隻の漁船が押し寄せたという架空のシナリオに基づいて行われました。海上保安庁を所管する国土交通大臣役は、幽霊を含まれている可能性が高い、海上保安庁としてのキャパをもうすでに超えますので、防衛大臣として最大限のですね、そこは、排除、さらには現状に対する理解を、強く要請しておきたいというふうに思います。自衛隊で準備をするのに最低72時間必要であります。直ちにご指導をいただきたいと思っております。中国側が尖閣諸島に侵攻する動きを見せたら、先んじて自衛隊が上陸する作戦の検討をしていたところ、次のシナリオが。9月7日中国漁船団が海上保安庁の巡視船と衝突。その隙に武装したとみられる漁民が尖閣諸島に上陸してしまいます。さらには中国が台湾に対して一斉にミサイル攻撃。台湾有事と尖閣諸島防衛が同時発生し、緊張が一気に高まります。まず台湾有事が発生ということで、頭を切り替えてもらいます。台湾と尖閣の複合事態というふうに認識をいたします。台湾攻撃も始まっておりますので、そのリスク自体を認定するという方向で議論しようと思っております。安全保障関連法では、政府がその時の事態をどのレベルと認定するかで自衛隊の取れる行動が変わってきます。今回は日本が武力攻撃を受けていなくても密接な関係にある他国が受けた場合、アメリカなどの後方支援ができる存立危機事態と認定しました。すると日本の外務大臣役のもとにアメリカ政府からのメッセージが。それから2プラス2 OK なら、うん、どっかでかなり緊迫してるから。外交と防衛担当の閣僚が会談する2プラス2。日本側は台湾でアメリカを後方支援する代わりに
尖閣諸島も共同で対処するようアメリカに求めました。しかし会談後、日本側からの要求を伝えられた大統領は、アメリカにとって台湾が優先だから、そうそうそう、余裕があれば、アメリカ側の関与を確実なものにしたい日本。アメリカの防衛義務を定めた日米安保条約第5条の適用を求め、首脳会談に臨みました。今回の尖閣での防衛事案は安保の5条適用の範囲で、日米が一緒にやるということで確認でよろしいですね。はい、そうです。中国が尖閣に対する攻撃は日本に対する攻撃であるというふうに、そういう状態になっているから、さ、台湾とあの尖閣をセットとして。一方、ここで問題となったのは、漁民が上陸した尖閣諸島が武力攻撃を受けたと言えるかどうかです。その事態に認定できれば、速やかな自衛隊の移動や物資の輸送が可能になります。現場からはですね、一刻も早く武力攻撃事態認定をしていただきたいと。移動はできるはずですから、あの沖縄まで向かっていただきたい。向かってます。向かってるのに時間がかかる。船が着く前には、あの、多分あの閣議決定できるようにしますので、政府が動かないから軍が動かないということはありえないと思います。協力を求めると。しかし自衛隊が到着する前に、あの、先ほどあの報告が参りまして、海上保安庁の死傷者5名、沖縄県警、国境離島警備隊から複数の死者が出ているという報告がありました。犠牲者が出たということを改めて、深く思いを馳せ、また、ご家族ご遺族には心からお見舞いお悔やみを申し上げたいと思っております。総理大臣役を務めた小野寺元防衛大臣は、犠牲者が出た背景には政府による事態認定の難しさがあったといいます。一番大きいのは、相手が偽装漁民ということで、本当にこれが、武器を持って日本の領土を取りに来たかどうかということを判断しないと、武力攻撃事態として対応できないわけです。これはもうこのまま行くと武力攻撃事態になるぞというときには、事前に展開できるような、そういう考え方も必要かなと。ペロシ下院議長の台湾訪問をきっかけに対立が深まるアメリカと中国。中国は27年ぶりに台湾に向けて弾道ミサイルを発射。9発のうち5発が日本の EEZ 内に初めて落下するなど、実際に緊張が高まっている中で今回のシミュレーションは行われました。よりこのシミュレーションが現実味を帯びて、その緊迫感は今日のこのシミュレーションの中にはあったかと思います。言ってみれば、台湾有事はこういう形で日本の有事に波及するということが今回のシナリオの中では明確になったんじゃないかと思います。